セリアで売っていたガラス製爪ヤスリ。普通から柔らかい爪をソフト。以前爪をピカピカに磨くガラス製の爪磨き5セカンズ社員を買ったことがあった。それは1000円くらいしたけど、今は100円で同じようなものが手にはいるのか試しに買ってみた。開封。ケースに入っているのか。少し磨いてみよう。あ、これは5セカンズ社員より目が粗い。爪を磨くのではなく削る感じだ。爪を切った後のつま先の手入れにはいいけど、爪の表面をピカピカに磨くことには向かない。すでにピカピカに磨いてある爪にこのヤスリを使うとピカピカが取れちゃう。